あゆみつぐです。今日はですね、この洋服屋さんリベロに来ました。まあ、達也がよくプライベートでも愛用している、まあ、服のブランドなんですけど、代表の、はい、メンズアパレルブランドのリベロというブランドのディレクターです、大志です。よろしくお願いします。今日お願いします。でも達也がよく、まあ、普段とかも着ててかっこいいよね。はい、ありがとうございます。あれ、その記者会見とかでも、そうですね、記者会見の時も毎回達也が選びに来てくれて、で普段からもシェフとして来てくれてるんですよね。ですよね。はい、そこで今日撮影があるということで、ここであいつにちょっとドッキリをしたくないなと思って、まあ、その撮影中になんか初めはかっこいい感じで撮るじゃないですか、はい、で途中からだんだんこう無茶振りで変なポーズをさせてほしい。そこで、まあ、あいつが気づくか、はい、その気づかないかっていうところをちょっと見たいな。なるほど。僕らはもう無茶振り振っていけばいいですか？もうそれで全然。ああ、なるほど。大丈夫です。はい、その今日はちょっと一日、はい、わかりました。頑張ります。今、達也を待ってるんですけど、めちゃくちゃ暑いです。うわ、来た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 、達也が今、やべ、達也が来ました。店の中に入りました。お疲れ。あれ、はい、お疲れ様です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。暑い、暑いからやばい。すごい、まさかすごいわ。お願いしますよ。新作いっぱいあるんで。俺らこういうの、こういうので撮影初めて。あ、本当に？今日は優勝ですよ。お願いします。お願いします。お願いします。早速着替えよう。めっちゃ滑る。よし。お願いします。お願いします。ちょっと横にさ、こうあれ横に歩きながら歩きながら歩こうとする。そこでなんか走ってる感じ。ちょっとスポーツ、スポーツみたいな。顔方針系で。ちょっと。一回飛んでもらって、あで、こう。あ、これじゃあ使って飛んでもらって。こう。これ映っちゃうけど、あ、消せるんだよ。お願いします。ただこれルームウェアのセットだから、これ可愛いよ、めっちゃいい。ちょっとラフな感じに撮りたいかな。あ、はい、だいぶ時間も経ってきて、一回達也のね、中の様子を見に行こうかなと思うんだけど、めちゃくちゃ外暑いわ。もうね、この後ろのこれで今涼しい。
俺は明日から俺の行きなるのだ。今連絡があってこれから外で撮影するって言ってたんで、その場所を聞いてその場所に今から行きたいと思います。いやめちゃくちゃ痛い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 。これバレたら終わりだよね。真夏に見られてるぞ。やば。終わったかこれ。お、撮影がこれ終わったっぽいですね。いやめちゃくちゃ暑いですからね今日マジで。真夏にコート着て撮影終わって疲れた。やば、明日どこ行くんだろうな。Thank you.